発に到着です。久留里線ワンマン列車久留里行き向かい台4番線9時16分がご利用です。ご乗車のなさいの席をご注意ください。木更津に到着です。お待たせいたしました。各駅停車立山駅、まもなく発車いたします。次は佐貫町です。お出口は右側です。
竹岡です。お出口は左側です。ありがとうございました。まもなく終点立山です。2番線到着お願いありがとうございました。お降りの際はお忘れ物なさいませんようご注意ください。今日も JR 東日本内房線をご利用いただきましてありがとうございました。担当は木更津運輸区時田でした。
お待たせいたしました。各駅停車、阿波鴨川駅です。次は九重です。お出口は左側です。
かく電車でいろいろ乗ってるんでしょうけど、天気悪くてね、どっちやる